東京オリンピック・パラリンピックのレガシーを受け継ぐため、墨田区ではスポーツ振興につながるさまざまな取り組みを行っています。そこでこのコーナーでは、区内のプロ選手や未来のアスリートなど、スポーツに取り組むさまざまな人たちを紹介。スポーツで墨田を盛り上げていきます。今回のレッツスポーツイン墨田は、ここ福祉エンタープライズ墨田フィールドを拠点に活動している陸上クラブランフォーザフューチャーをご紹介します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。2020年7月発足のランフォーザフューチャー、現在5歳から70歳まで幅広い年代のメンバー100名以上が参加するこの陸上クラブ、短距離走から長距離走までそれぞれのニーズに合わせた指導を3つの年代別クラスと長距離専門クラスの合わせて4クラスに分けて行っています。この日の練習には小学生を中心に50名以上が参加。コーチはさまざまな実績を残してきたトップアスリートの皆さん、代表を務める三宅修司さんも全日本インカレ入賞などの実績の持ち主です。福祉エンタープライズさんからですね、私の方に声がかかりまして、この墨田区を陸上競技を通して盛り上げてほしいという依頼がありまして、我々のクラブが立ち上がったと。私もずっと陸上をやり続けてきてですね、自分のクラブをいつか持ちたいなというふうには思っていたので、今まで陸上を通して培ってきた経験をこの地域に還元できると思うとすごく嬉しくなりました。我々のコンセプトは走りを通して成長していくということがコンセプトになっています。足を速くするのはもちろん、その人の可能性を走りを通して応援していきたいというスタンスでですね、いろんな多世代の方々とですね、一緒に陸上競技を通してやっていたりとか、障害を持ってパラのアスリートだったり、いろんなさまざまな多様性を持ったクラブチームです。コーチ陣の中にはパラアスリートの方もいらっしゃるということなんですか？はい、池田美京選手というのが一緒になってます。そんなクラブのコンセプトのもと、集まったメンバーの皆さんをクラス別に紹介します。年中から小学3年生までのメンバーが集まるクラブ1、身体能力や運動能力が著しく発達するゴールデンエイジと呼ばれる年齢の子どもたちが参加するこのクラス、宮道コーチの指導のもと、まずは走りを中心に遊びの要素を取り入れたさまざまな運動を行い、運動能力のベースを高める練習に取り組んでいます。まずこのクラブに入ったきっかけを教えてください。足が速くなったから楽しかった。楽しかった。足は速くなりましたか？はい、自分が野球やっててなんか足速くしたいから入りました。お、じゃあ将来の夢や目標を教えてください。うわー、恥ずかしい。プロ野球選手になるわ。おー、じゃあ足が速い選手になりたいわけですね。まあ、はい。すごいコーチも優しくて、みんなとおしゃべりできたり、すぐ友達になれたりして楽しかった。すごいみんなに、ママとかにもすごい足が速くなったって言われて嬉しかった。小学4年生から中学生までのメンバーが集まるクラブ2、ここからはより本格的な競技の指導が始まります。テーマは測定の時にどれだけ緊張できるか。月に1回の 50m 走のタイム測定も行われたこの日の練習、ロンドンオリンピック日本代表選手の経験もある舘野コーチの動きを参考に、走りに特化したトレーニングを行い、競技力向上を図ります。僕の夢が警察官なので、はい、足とかを使うなと思ってこのクラブをやりました。スポーツをすることはとても体にいいことなので、普段運動してない人とかも走るのだったら簡単にできると思うので。学校でリレー戦に選ばれたいです。選ばれそうですか？毎回落ちてます。あ、じゃあもう今回こそは選ばれたいところですね。はい、一番はみんなに走るのは楽しいと思ってほしい。走るのが苦手な子も結構学校にいるんですけど、もっといっぱい走ってみれば結構楽しいって思える日が多分来ると思うので、ぜひ走ってみてください。楽しいですよ走るのは。以上です。走らないと体がそわそわしてなんか黙ってられないんですよ。そうしないと死んじゃうんです。それは大変だ。あなたにとって陸上というのはなくてはならないものなんですね。
食べ物みたいなものです、まあ、6秒台出したいのとオリンピックに出て世界一のハードル選手になりたい。中学生以上の幅広い年代のメンバーが所属するのがクラブ3。この日は陸上部所属の中学生1名が参加。このクラスからはさらに専門的な技術練習を取り入れ、競技能力の向上を図っていくのが目標です。部活で勝ちたい子がいて、その子を抜けるように入りました。あ、なんか学校とは違って細かなところまで教えてくれるんで、どんどん速くなってる気が自分でも分かります。来年は都大会以上を行けるように頑張りたいです。競技能力の向上を実感しながらも走ること自体が楽しいと語るメンバーが多いこのクラブ。コーチの宮道さんと舘野さんに指導する際に心がけていることについてお聞きしました。まあ、低学年ですと、まあ、走りを楽しむっていうところだと思うので、その中でもちょっと真剣な雰囲気ができたりとかしたらいいのかなというふうに思って、そこは楽しむことをメインに心がけて練習しています。まあ、僕自身もあの中学校の時陸上で実は全国大会優勝したりして、で高校で伸び悩んで、で大学になってもう一度この全国大会優勝して、ロンドンオリンピック出場っていう経緯があったので、まあ、その時に思ったのが、あの記録ばっかりとらわれてしまうとどうしても自分の殻にこもっちゃったりとか、なんでできないんだろうっていうのがあるんですけど、やっぱそれ以外にも楽しいっていうのがあって続けた、まあ、その結果いい結果に結びついたんじゃないかなと思ってるんで、このいつまでもこのなんていうんですかね、子供心みたいなこの競争するとか楽しいっていうのをずっと持ってもらいたいなと思ってます。何より走ることを楽しんでほしいと語るコーチとともに、日々練習に励むメンバーの皆さん、三宅代表はこのクラブの未来をどう思い描いているのでしょうか。この墨田区の陸上競技場って唯一ここだけ僕らのクラブチームを中心に陸上がもっと活性化していくんじゃないかというワクワク感もあったので、まあ今後今いる会員さん、もしくはここで今走ってるメンバーからオリンピック選手だったりとか、もしくはまた違う形で成長していく方々が出てくるとすごく嬉しいなと。その他にもですね、中学校の今後の部活動の支援だったりとか、高齢者の方の体を動かすことだったりとか、さまざまな形で走りを通してあの価値を、ね、提供できたらなと思ってます。陸上競技を通じてアスリートと地域住民が互いを応援し合い、交流が深まるようなクラブを目指しているRun for the Future。このクラブが全国一の会員数となる頃には大きな交流の輪が広がっていそうですね。Run for the Futureではですね、走りを通してさまざまな経験であったりとか、実際にコミュニケーションを取ったりとかする場にしていきたいなと思ってます。今後はカメラを見ている皆様と一緒に走っていきたいと思ってますので、ぜひご参加ください。